もかようにそろそは立ちの登校簿本題操縦あじゃりゆけい大方位にてそろ、はいはい、それやまぶしの行と一派縁の焼却の教えを受け孔雀明王の方に終始深く悲行を通る教縁と方す故に大峰葛城さんの頂に登り富士の衣に身を隠し松の緑に命をつなぎ金額下もうこと34年と一生不凡の肘なり、はいはい、猿によってその流れを汲む者は形は上足となり頭にごちの宝冠をいただき十二因縁の飛騨を杖クエマンダラの鈴掛けに大蔵五色の袈裟をかけ、はいはい、駒の利権を横たえ外には憤怒の層源図といえども内にはニンニクの心を胸通すされば不動愛禅四天仁をこれ皆往復の矛を構え常に御法したまえり、はいはい、これによっては写真の行に心をかけ那智山中の竹に一千日の懲りを通りその後諸国修行にまかりいでつくしに彦山長戸に下山宝儀に大仙加賀に白山宇前に湯の山越中立山根源北条に比叡の御山愛宕山東海道三カ国伊豆箱根両所の社へも参詣つかまつり候志向してこの那須野ヶ原には三国武装の養父白面金毛九尾の悪行立ちこもり往来を妨げ諸万民を害すると聞くまさしく悪行大事幼少の化粧も見届け国家万民のため重複せばやと存じ候おおこれギャ聞いたことかいなわしの言うこと終わりますかいねおっと終わったわしの長い自己紹介終わったでまあもう他にねあの皆さん待っとられるのにから工場が長いでもなゴルキアわしはこれちゃんと言わにゃなあこれ言うのがわしの修行の成果なんだけどな修行の成果これ大変ですけどねまあ改めまして私たち自己紹介するね私たち浜田市は宇野町より参りましたはいはい闇神楽の保存会でございますどうぞよろしくお願いしますよろしくお願いしますどうもありがとうございます宇野町場所分からんですけどねどこかね簡単に説明してやるやつ簡単に説明するとあのその辺に山が見えますのであれ一つ山越えたら宇野町です、はい、すぐそこですけどねすぐそこから参りました、ました、はい、よろしくお願いしますこれでなさっはいどうもこれ見てみようあなんとよけ人がおるの今日はおりますね本当ありがたいことですね本当に皆さんありがとうございますお客さんもおるんだがのカメラも容器あるで今日ありますね本当数えてみようか数数えてみようか1,2,3,4 たくさんですねおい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 いっぱいあるわねはしょりすぎてはしょりすぎて多いけ数えられんぐらいもうねありがたいことです本当わしらなんか有名人になったような感じがするの小顔容器になったそういえばね最近というかね皆さんずっとねコロナの影響でああやれそがれは大変だけどうん私らもね半年以上ぶりぐらいにそがなんです私はステージの上にちょっと緊張しとるんでね喋る方もねちょっとうまいことよう喋られんかもしれないんで、ね、本当そこはちょっとこらえてほしいんですけどね、うん、いやー久々すぎてから本当ね皆さんも多分久々の方もおられるかなと思うんで ね、 ですよね最近 ね祭りもほとんどやっちゃおらんので神楽もおぶさだってお客さんもたくさんようけねおぶさると思いますがねせっかくこんだけねいらっしゃるんでねちょっと聞いてみますアンケート調査してみようかなと思ってましてほうほうほう、うん今年、1月以降でいいかないや1月以降年明けてから年明けてからまず1番今日がはあ後で聞きますけどね選択肢がね4つぐらいあって、うん、4つにしようかなあ4つにしようはい4つね、はい今日初めて神楽を見に来たよっていう方2番どうするかなあ考えとらんかったかじゃあこれが5回以内2回以上5回以内の方はいはい3つ目6回以上10回以内の方4つ目11回以上11回以上つわものお兄さんあるね
もう一回今、じゃあ聞いてみようかな。1回、ね、5回以内、10回以内、11回以上いきますので、ね、はい、じゃあ、まあ、よろしかったら手を挙げてみてくださいね。じゃあ今年、初めて、うん、神楽を見に来た方、はい、あ、結構すごい、やっぱりね、うん、私らと一緒ですね。私らも今年初めてここでマウンドで3割ぐらい、ありがとうございます。ありがとうございます。どうもありがとうございます。2番目、2回以上、5回以内ぐらいですか。もう今年2回3回見ました。あでもポスポスポス多いですね。なかなかね、祭りが少ない中で、はい、ありがとうございます。どうもじゃあ6回以上、10回以内ぐらいですか。さすがに6回は、あ、重さる、あ、もうすごい、あ、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、ね、こんな難しい4つ目、そうですね、10回以上、11回目、私も11回目と見さる。さすがに11回、いる、あ、男の子すごい、大好きなんだね、神楽ね。ありがとうございます。ね、来年こそはね、はい、このコロナも収まってから、そうですね、たくさん見にね来れるように私らもね、なんとかしたいんだけどね。だったらいいな。あ、大体今ね、トータル数えると7割ぐらいの方手を挙げてくれたかな。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、そうですね、なかなかね、出られんかったっけね、私らもね、まあ、これからどんどん数が増えてくると思うけどね、ね、じゃあ本当、まあ、前線にはな、ずっと充電しとったけな、わしらないわ、ね、充電器がだいぶ長かったっけ、まあ、しっかり行きましょうね。もう太鼓の方もやっぱりもう準備万端だし、準備万端だっけ。じゃあ次、どんどん行きましょうね。なんかいいな。私がかしこまってソウルを言ったら始まるといいな。あ、わしが最後一言言っちゃう。くそほ長旅のことにそらえば、人肩でつかまつらばえと存じそろう。座ってそろう。
ほんとべっぴんさんが出てきたことよ。どこに隠れとったんかいの。尋ねたきことの司祭あらば、こまごまと語り将来。女人が申す通り、女と申す者は罪深くして三世の諸物に隔てられ、成仏ということさらになし。女の胸には淡水とて、広さ八万友順、深さ八万友順の血の池あり。その池のほとりには殺生虫と蛇蠅と申す三つの虫が住まいして、男の群れに住むならば、かかる悪事はあるまじと、余烈もつれつなく涙。これによって月になろうかのな触りなす。これ地に失れば知人様御嫌いたもう。山に失れば山人様御嫌いたもう。水は清きものなれど、川に流し失れば八徳水神様御嫌いたもうがゆえに、八万代のうち成仏ということさらになし。男児一夜の宿の起源によりありがたき礼門を授くるなり、一社福徳、二社大社、三社魔王、四社天神、五社明を仏心と授くるなり、急ぎ元の古巣に立ち返り形を変えて参られ将来。また闇が闇と申します。
しのさっきまで後ろついとってきたんじゃないかいの。おい、ゴールケアどこ行ったんかいの。おい、聞こえやせんの、ゴールキーの声がの。もっぺん呼んでみよう。ゴールキー、おい、おかしいな、声が聞こえやせんがの。どこ行ったんかいの、うちのゴールキー。あっちのとこ。あっちの方におりやせん。どこかいの。あっち。おかしいの。あっちのとっこ。コロナだけ言ってね、距離離してから離れた。ん？なんか動いたの。あれ岩じゃないの。また動いた。ほっ。また動いた。あれなんだ。これはずっと言ってみようかな。ほい。あ、声がしたで。そこまで。声がしたで。どこの兄さんかいの。どこの兄さんかいの。ソーシャルディスタンスを保たねえ。何よ。ダメで。ああ、そうかそうか、すまんかった。兄さんすまんかった。どこの兄さんかな、あんた。おおおおおお。あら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 。格好が変わったんだけど分からんかったよ、ゴールキーを。やっぱ近づくときはこれがなきゃな。やれんことになってるっけない。ゴールキーや、お前どこに行くそうかな、もう元で。近いわや。近い。さっき言ったソーシャルディスタンス言うて。ソーシャルディスタンスがなんたらかんたらって、あれはどこがいう意味なんですかね、よくわからんわ。ちゃんと距離を取ろうなっていうことで。そこはですか、わしらの距離が。わしらの距離が。わしらの気持ちの距離も多分これぐらい離れて。気持ちの距離は小川なんだっけ。そがなことはええけ。小川なんだっけ、気持ちの距離。ゴールキーや、だいぶ脱線してるけど。脱線してる。ちょっと。だいぶ道忘れてただろう。んわしら栃木県の方までかんやけんのね。小川なんですか。目的忘れとるだろう。目的忘れてから他のところで横になっとったから。そもそも知り合ってんで、目的は。わし最初の長い工場で言うたで。本当ですか。ああ、自己紹介の時に一緒に合わせてから。ちょっと作業させてくださいね。話しながらね。ああ、話しながら。どかしたの、ゴールキー。えらい、あの、人来とるもんがはだけてから。マイクがだいぶはだけてしもうたけね。ああ、なるほど。それは大事だけどな。よいしょ。だいぶわしの身知らんところでなんかいろいろやっとったんかの。まあ他の話はええことしてね。国家部分かぶっとってええか。他の話はええことしてね。先急がにゃけんのかやな。先急がにゃけんのかやな。じゃあ日がだいぶあれ傾いてきてるけんな。そうですね。もう黒になっちゃいけんけん。どんどんいかにゃけんね。まあさっきのことはまたおいおいちゃんと後でね。しっかりするとして。ああ。準備できたんかいな、ゴールキーは。ちょっと待ってください。わし、お前のこと待っとるけ、一生懸命こうやって喋っとるんで。すいませんね、いろいろ。準備があるきね、こっちも。だいぶ前のこの半年の期間でも、鈍ったんじゃある前な。鈍りましたね、さっき。鈍方がどうだったか思い出せんかったと。それすら忘れたか。あれは。やめんの。何やっとったんかな、この半年の間。半年。修行もせんこげでずっと。だいたいみんな食っちゃね、食っちゃねの生活でしょ。なんかここはにえもが溜まっとるね。にえもがね、ここいっぱい溜まっとるけ。大体皆さんもそがあるぞ。まあそろそろ秋だけな、美味しいものもいっぱい取れるけど。そうですね、また冷める季節になるけどね。そこの話しとったらまた長くなるけやめとこう。そがですね、太鼓さんが早く金さえやって、ね、言うてくるけどな、多分言うてくるけどな、うん、何でしたか。またさっきと同じだの。あ、今度はちゃんとわしの後ついてくるんで。はあ、ええか。はい。もうでもな、たまにあまじないよ授けるけど、はい、もう石橋忘れてしまった。楽器を聞いたよ、はい、汝にご心身法授くるなり。ふっ、お、よし、聞いた。よし、今度はちゃんとわしの後ろついてくるね。はい、行きますね。なんか言うことがあったかいな。返して声わしに、ちゃんとなんか工場みたいな。あるある、あったかいな。なんかいいな。なんでもいませんわ。なんだったかいな。あれ、かしこまるようなことがあるぞ。かしこまるようなことかしこまるようなことでよかったかいな。かしこまってそうのでよかったかいな。やれんのゴールキーやな、覚えてなかった。かしこまってそうろーしょ。Ah.
ある野の山から出てきたんだろうがお前。ええー、けもう今ソーシャルディスタンスの時代だけどなお前、もう距離取ってからお前離れ離れお前。ええー、落ち込んでええっちゃええー、ええー、ふふふよいしょ。
立ったは何者だ。よいしょ。悪者やらの、はい、